ティーチャーヤマトの日音エクストーク。はい、始まりました。ティーチャーうるさいな、なんか誰やね、ゲップしてんのそれ。まあいいか。はい、始まりました、ティーチャーヤマトの日音エクストークでございます。私がティーチャーヤマトことヤマトエクスターでございます。そしてオカピーです。そしてホーちゃんです。ということでございまして、3人でお送りしていると、うん、いうことなんですけど、ねえ、ほーちゃんお元気ですか？めちゃくちゃ元気ですね。あ、マジですか。そうですか。皆さん元気ですかね。日曜日の夕方いかがお過ごしでしょうかと。ねえ、そろそろ寒くなってきて木枯らしの吹く季節でございますけども、ほーちゃん元気ですか？もう一回聞く。元気です超元気です。よかったよかった。じゃあ新しいコーナーに行かせていただきましょうか。なりきり人間。なりきり人間とは、まあ、基本的には先週やっていた知らん言葉を説明するのとほぼ変わらないんですけど、実在しない人の名前を言ってそれのモノマネをしてもらうというなりきり人間のコーナーでございます。これまたティーチャーと考案なんで、 YouTuber の皆さんパクらないでくださいねと。はい、パクった人は40万円差し上げます。あげちゃう大サービスちゃうわ、40円いただくからね。だいぶ安だけどパクってくれ言うてるようなもんやから、パクってくれ言うてるもんやから。まあそんないいんですけど、この間ね、ありためっていうのすごい分かりやすかった、ほーちゃんにちょっと聞きたいんですけど、ちょうどありためと言葉結構かぶるんちゃうかなっていう感じなんですけど、有田明太子さんっているじゃないですか。ちょっとモノマネやってもらいます、有田明太子。めちゃくちゃ河野選手選手ですね、うん、あれ何やってんのやろ。あれカバティじゃないですか。え、カバティじゃないですか。カバティ、はい、なんすかカバティ。ガバティ、ガバティ、カバティ、カバディ、カバディです。有田明太子選手のカバディです。あ、選手なんやね、まず。そうです。え、俺芸人やと思ってた、名前からして。芸人じゃなくて選手なんですよ。ほんまにそれでいく？スポーツ選手ですよ。あ、そうなん、何のスポーツなの？カバディです。カバディって何？カバディ多分今からやってくださると思うんで。ああ、じゃあ有田明太子さんのモノマネしてくれるんですね。はい。ああ、じゃあほーちゃんにやっていただきましょう。3、2、1、9。カバディ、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 カバディ。それでよろしいですか？逃げよったわ、はい、マスクしたわこれ。逃げるな。有田明太子違うよね、スポーツ選手違うよね。あれ何やったっけ。女芸人さんだ。オカピは女芸人の有田明太子を知っていてモノマネができる。初めてですけど。おお、じゃあ女芸人有田明太子のモノマネをオカピがやらせていただきます。3、2、1、9。私の一言、辛口よ。ああ、それな、思い出しました。ああ、辛口明太子にかけて有田明太子さん。ああ、それか。決め台詞ですね。あ、そうなんや。俺有田明太子はそんな人じゃなかったと思ってる。どんな人ですか？コメンテーターですよね。コメンテーターさん。うん、結構昔出てはってんけどね、はい、ちょうど原平とかその時代にクイズダービー有田明太子いたんですよ。モノマネとかできます？俺、はい、まあ1回2回やったことあるからちょっとやってみようかな。じゃあお願いします、大和先生の有田明太子。3、2、1。はい。僕はね、有田明太子です。そういえばそうでしたね。こんなんちゃう。そんなんやったような、な、小さかったからな。あの喋り方が面白いっていうのでね、明太子さん。そうですね、ほんまに独特な。バカねー、あいた明太子ですっていう感じやったなっていう思い出しかないですね。何を感動しとんねん。でもやっぱりその変わった名前の人って言いますよね、そういうね。うん、あとあのあれやわ、まあ、これダースっていう、ここにチョコレートあるんですけど、うん、ダッシュ粉乳さんっていたよね。ダッシュ粉乳さん、ダッシュ粉乳さんっていたよね、昔。ダッシュ粉乳さん覚えてる？ダッシュ粉乳、あの人かな。ダッシュ粉乳、どっち、ほーちゃんかオカピー。オカピー知ってる？
多分あの登山家の方だったと思うんですよね。登山家でそんな名前してる。ほう、有名な人。有名、結構有名、その業界では有名な人。登山の業界。登山の業界。うん、じゃあオカピーに登山家だし、春乳さんのの、はい、モノマネをしていただきましょう。3、2、1、9。山はゴミ捨て場じゃない。ゴミはゴミ箱だ。ひれずみ正に意識で似てるだけの人なのね。ひらいずみ正はひらいずみ正、だしふんにはだしふんに。なるほどね。だしふんにってそんな人やったかな。どうやったっけ、ほうちゃん。僕全然違う。そうですね、登山家とかよく全然そんなわけないとか言ってたよね。え、知ってるんや。はい。え、ほんまはだしふんにはどんな人なんの。小説家の方です、ね、小説家か。あ、それでペンネームというか。最近直木賞取りはって。嘘。はい。あ、そうなんや。結構ベテランの。それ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 。20年ぐらいやってはって。へえ。結構ね、観音小説書く人で。あ、観音小説で直木賞取った。はい。は。すごい。なるほど。史上初。あ、史上初。ああ、じゃあね。のまあそのエピソードがあるんですけど。おお。じゃあググったら出てくるね。はい。あ、そうなんや。まあその時のまあちょっと真似していいですか。あ、モノマネできんねや。へえ、うん、ほうちゃんが。じゃあその小説家のだしふにゅさんのモノマネをしていただきます。3、2、1、9。私はね、だしふんにゅって名前じゃないんですよ。みんなだしだしだしって言うけど、ちゃんとした名前があるのよ。それは言わないけどね。おお。以上です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。まあ、あのほうちゃんにもこういう日があるということなんですけど。でもちょっと俺はね、ほうちゃんはそれ別の人と勘違いしてると思う。何ですか。それはだしふんにゅさんじゃないと思う。それあのだしふんにょさんやと思う。それね、違う。ダッシュフンニューさんはその人違う。え、有名な人ですよね。有名よ。うん。何やってあるんですか。え、ダッシュフンニューさんは名前で分かる通りの職業ですよ。芸人です。あ、芸人か。しかもコンビや。マジっすか。うん、確か吉本の4年目ぐらいちゃうかな。あ、若手やけど結構ね。知らんわ。え、いや結構人気あった。へえ。うん、3年半目ぐらいに。うん、最近、うん、そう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 。でもう4年目で落ち目やねんけど。あ、だしふんにゅさん出られますって言って言ってもらったら、だしふんにゅの2人が出る感じができると思います。じゃあ行きます。はい。だしふんにゅさん出られます。どうもー、だしふんにゅです。プンプンっていうやつやんな。あれで一世風靡したよね。うん、地面なるわ。なったよね、あれ。うん、それはもう。だからあれ多分粉乳の粉になんかプンプンをかけてる感じだったと思う。俺はね。ああ、うん、そう考えたらちょ面白い感じになるんですね。だし粉乳的なことでペンペンってやってたような。ちょっと若い感じなんですね。ペンペンってやってたような気がするな。もう地面になるわ。たわ、あれは。テンションだけで盛り上がった人やったからね。12月のファンタジー、青い光、木枯らしのウィンター Oh, I miss you so much。 駅のホームには白いセーターの君、暖かくて泣きそうになったんだよ。僕のポケの中で君、そっと手を入れてきたね。真っ白に続く雪の道、ああ、コンビのキャンドル、ガラス咲くのクリスマスツリー、幸せのクリスマスケーキ、用意しれてカクテルシェイカーがリビのレストランに響く笑い、ブスター
けど秘密のミスティックメモリー忘れないで もうなんかクリスマスの匂いがしてくるようなそうですね、ちょうどその前ぐらいで、まあ、クリスマスの曲でもということで聴いていただいております。曲は私のセカンドアルバムに入っておりますと。この曲を含めヤマト X スターの全曲は Amazon、Apple、iTunes、Google Play、Spotify で直でヒッツ、LINE ミュージック、YouTube ほかサブスクリプション全30社以上で定額無料でお聴きいただけますということで、あとなんか知ってる人いますか。なりきり人間、僕はフィットナッツっていう選手。選手フィットナッツですねああ、フィットナッツか人の名前な、フィットナッツね、知ってる。あれラグビー選手っすよね。あ、そうなんや。グレゴリオフィットナッツ。お、グレゴリオフィットナッツ、めっちゃそう。おお、めっちゃムキムキですよ。あー、予想通りやわ、じゃあ。うん、で予想通りやわ。ごめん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 すぐ潰してしまったけど思ったこと言ってしまうタイプなんです、すいませんこのグレゴリオフィットナッツさん、結構その日本の一発ギャグとかが好きなんですよね。そのギャグの真似の真似になっちゃうんですけど。ラグビー選手がギャグをやってんの、うん、どこで。あのゲーム終わった後の時です。ああ、まあ、いいや、盛り上がりなさそうやからそういうのそのままいきますけど、うん、グレゴリオフィットナッツ選手のモノマネできるんや、はい、ああ、じゃあやってもらいましょうか。オカピーさんよろしくお願いします。3、2、1、9、こまねち。ああ、外国人でね日本の古いギャグをやってると、はい、あ、古き良き日本を表現してくれてるんですね、きっと。なるほどなるほど、まあ、これラジオ聞いてる人はわからないですけど、なんか手を首に置いていた。そうですね、それはオリジナル。てっぺんから顎に持ってくるんですけど、顔の横を通してやるんですけど、おそらくこれ宮尾すすむさんのはいと。ああ、なるほどなるほど、ま、混ざってしまったわけね。きっとそういうことだと思います。ああ、なるほどね。フィットチーネとミックスナッツが混ざった的な感じのね。うん、そんな感じの。それはでもね違う人やと思う。さあ、同じ名前の人いるかもしれんけど、有名なフィットナッツって言ったら全然違いますよ。誰ですか。ルービックキューブの人ですよ。ルービックキューブ。ルービックキューブをもう片手で10秒ぐらいでやってしまう外人がおんねん。そういうフィットナッツさんやったと思うよ。モノマネできるし俺。どういうモノマネなの。いや、その違う違う、ルービックキューブを回すモノマネはそれはできへんよ。しかもラジオやし別にあれやけど、回してる時に癖があんねん、うん、見てわかるのもあるけど声的にもちょっと癖が出るんですよ。声出すんですか。無言でやれへんねんフィットナッツは。フィットナッツのもう神業やからね、ルービックキューブ。そのただその10秒の間に声出すんですよ。聞いてみたい。めっちゃ聞いてみたいですね。あ、そう、うん、お前できるよ。え、できるんですか。10秒っていうか、まあ5秒ぐらいやけどね。大和先生でルービックキューブを回している時のフィットナッツさんのモノマネ。3、2、1、9。これすごい、あの完璧になんか変人っていう。変人気持ち悪かったなそれでもう10秒でできるから。できてんのもすごいのに、なんか気持ち悪さが残る。だから気持ち悪いんだよね。後味悪いっすねそれ言うてるほうちゃんはミックスナッツやればミックスナッツ、フィットナッツフィットナッツですか。フィットナッツ実は知ってるとか言ってなかった。ほんま実は続きは来週ということで、この番組はティーチャイムとの日音エクストークス。 See you